山月夜、山に月が昇る頃、森は静かに夜を待つ。東の空はまだ明るく、奥の三本杉にわずかに夕日が残る頃、リンゴの艶が西の空を映し、次第に明かりが失われていく。その静かな赤い色々に、今日の撮影の思いを残し、遠く鳴く鳥の声に即されて家路に着く。あとは、ぬえに用を委ね。雲も、明るい光が差し、リンゴの林を輝きに変え、葉、草、リンゴ、すべてがきらめく。空は白く、リンゴの実を赤くする銀のシートも加わって、さらにさらに輝く。明るい午後、夢の楽園はそこかしこ、林すべて光散らばるキラの海。曇る日に鈍重に並ぶ木、曇り空、黒ずむリンゴを身を宿し、風吹きて能力の枝揺らす。沈む光も影を光らせ、木ののぶとさを静かに示す。広い空に遠く雨足を聞くまでは、しばらくこの道を暗漠とともに。乳白色の秋晴れも日が陰り、柔らかな色に包まれる。風が吹き、雪にうずくまり、幹を曲げながらも大切に育てられた木々は、今年もリンゴを実らせた。河川敷に広がる畑の午後のひととき、今日は静かに収穫の明日を待つ。序曲。空の向こうは雲が切れ、明るさに満ちている。その輝きは神の恩寵か、まばゆい光の園がリンゴの林の先に。リンゴの木々はその光を背に降臨の時を待つ。赤黒い実はお互いに響き合い、荘厳な音を奏でている。交響曲の序曲が今始まった。やがてすべてが光に包まれる。狐森、曇り空、杉子たちの向こうから一匹の狐が迷い込む。リンゴ畑の下草を飛び回り、幹に隠れて一人遊び。草をはみ、虫を追い、転がり、疲れてしばらく一休み。眠る子狐、雲はつく。遠く鳴く親狐、声聞こえたか、わからぬこの世は幻しか。リンゴ畑は変わらずに、ここに静かに佇んで、遠く狐森の夢を見ながら。リンゴ園の傍らで、リンゴ畑の中によく野菜や花が植えてある。それは農家の方々の自宅用の畑。リンゴの木と下草だけの単調な光景に違う何かを与えてくれる時もある。とはいえ、あまり目立たないか、少々雑然としてしまうことも多い。でも、それもまたリンゴ畑のありよう。手前の畑と後ろの畑に続くリンゴ畑。手前から徐々に広がり、曇天に浮かぶ雲、ふと開けたその何気ない光景に、一つの流れを感じてカメラを向けた。風の音、草茂る空き地を挟んだ向こうは、あふれんばかりに実ったリンゴ園。雲はまだ明るいけれど、風は天候の急変を告げている。空に突き出した枝を大きく揺らし、左から右に波打ちながら流れていく。
季節風をなぞる雲の筋も見え始め、次は冬の嵐か。まだ雪にはならないが、雨は強く降り注ぎ、山は雪になるだろう。でも今はまだ、リンゴを揺らす風の音。陽光、明るい日差しの中、リンゴ園が続いていく。真ん中の広い県道を車で走り抜け、木が横目に流れ、その先も続く樹列。平坦な平野の中にあるそのリンゴ園は、川と集落の間の広い土地に広がっている。きれいに整理された爽やかな裾の赤や黄色のリンゴが日に照らされて、島陰、夕方に垂れ込める雲、遠くで風を呼び、雲は静かに流れていく。河川敷に広がる数々のリンゴ園に、四角の緑の草畑、かき分け入る草原の野の先に浮かぶリンゴの赤い実は、暮れる光に鈍く輝き、樹海の島陰、濃く深く、ゆっくりと暮れゆくリンゴ園。空は白んで、雨も降りつつ、ガラスのリンゴ、淡いリンゴは重ね合い、ハタハは交わり、透明の先、銀色の絨毯の上、世界を白い棒が支えている。透き通る赤は光の中、ここにはない何者か、求めてもガラス越しに見る空の箱。石壁、赤々と、ただ赤々と、幾重にも垂れ下がり、手前も奥もリンゴの実、木立を回り込み、その先もまた赤の中、球を散りばめ延々と、緑の葉を従えて、実る畑に我が身を染め、銀と空の宙に漂う。ガリュータン、ガリュー地を這い、赤玉をつかみて、我に彩りを添えん、立ち上りて、空を切り、再びここに降り立たん。いつしか枯れ木に実を宿し、リンゴの実りを枝に垂れ、傍らに一人、歩み、眺める。禅像を追って、屏風や襖絵を見るとき、まずは近づいて一枚一枚の絵をたどる。そして少しずつ引いて、その眺めを楽しむ。そして最後はできるだけ遠くに立ち、その禅像が持つ力の届く範囲を測ろうとする。そのようにして作品を作ったのではないけれど、一回の撮影は一枚の絵を見るごとく、取り進めるたびにその姿は展開する。その場では引いてみることができず、全体像はつかめない。カメラのガラス面越しに見る姿の記憶の重なりを頭でなぞるだけである。そこで思った姿、それが今ここに現れているのかいないのか、それでも写真としての姿はここに現れている。
修学院の恋、修学院離宮の中のお茶の客殿に恋を描いた杉戸絵がある。その恋があまりにリアルなため、庭の池に飛び出さないように網を書き加えたという。修学院離宮は高校の頃の憧れ、風景の先生ともいえる私の未だ見ぬ理想郷であった。昨年2度ほど訪れることがあった。最後の写真のネットは自分の中でのリンゴの存在が大きすぎて写真から飛び出さないようにと貼られたネットなのかもしれない。修学院同様、この網にもほころびがあるのだけれど、出立、立ち込めた厚い雲も、西の地平は雲が切れ、最後の光、木々を照らし、輝きを増す。横からの光は、枝下も照らし、畑全体を光に変える。影が差すまで、あとしばらくは、この光の中、その輝きを、あくる年まで。時を待つ。見捨てられ野生に戻る小粒の実、望みなく空を置いて動かざる。思いを超えてその先に光あふれるリンゴの園、やがて包まれ思い重なるその時まで。それでも静かな時を安らかに。